ケロです。ポンです。二人合わせてケロポーズ。じゃんじゃじゃんじゃじゃん。なぬなぬ。今日はですね、手遊び大作戦。わー、パフパフ。これがね出たばっかりですけど素晴らしい。これはですね、絵本作家の藤本智彦君とケロポンズのコラボ CD ですよ。今日ねなんかね、たぬきくんそっくりって言ってたんですけどね、全然来ませんね。あ、来た。いい本だねこれ。いい本。ちょっとたぬきくん。いい本だねこれ。わかったから。スペシャルゲスト藤本たぬきくん。ヤッホーヤッホー。何でもいい本持ってる。あ、手遊び大作戦。手遊び大作偶戦。然だね。偶然。偶然。これぴったし。セットで完成。セットで完成しました。こちらの CD はね、キングレコード、そしてこちら世界文化賞。これ面白いです。3人で作った遊び歌がいっぱい。いっぱい。やったー。てんこ盛り。てんこ盛り。じゃあ例えば。例えば。トコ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 忍者。トコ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 ジャーン。面白いですね。面白い。他には例えばじゃあとカエルだ。カエルやってみる。カエル。せーの。カエルがゲコゲコ、カエルがゲコゲコ、カエルがゲコゲコ歌います。ゲコゲコゲケゲコゲケ、ゲコゲコゲケゲコゲケ、ゲコゲコゲケゲコゲケ、ゲコゲコゲケゲコゲケ。わ先生お願いしますよ。面白いケロポンズ。先生、藤本君も面白い。面白いね。すごく面白いのできちゃったもん。みんなでね、赤ちゃんからね、そ年長さんまで楽しめる。そう電車の中でも遊べるしね。これ遊べる。保育園幼稚園でも。トコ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 忍者って遊べるからね。ガタンガタンね、トコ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 ガタンゴト。はい、じゃあどうもありがとうございました。みんなで遊んでくださいね。じゃあね、バイバイ。スペシャルゲスト、藤本智彦君でした。バイバイ。あ、消えた。あれ？ポンちゃんまで消えた。いやここだよ。あれ？